忘れな草、ブラックエナメルリング。19世紀中期イギリスで作られたリングでしょう。おそらく1861年ビクトリア女王の最愛の夫アルバート公が亡くなった時、女王は喪に服し、女王の住まう宮廷内でも女王以外の者たちも皆モーニングジュエリーを身につけ、喪に服した衣装を身につけることが義務付けられました。また女王に謁見する人々は同様に喪に服した格好を求められました。そうした中、1860年代から多くのモーニングジュエリーがイギリスで作られました。その中でも初期のモーニングジュエリーといえるものでしょう。それが時代がわかるというのは、周囲がオードロピアンカットのダイヤモンド、オードマインカットのダイヤモンド、中央にはローズカットのダイヤモンドを入れられています。よく見るとこの部分、上下にも小さくローズカットのダイヤが入れられています。それでいてまた裏はオープンセッティング、ダイヤの周囲のダイヤの裏側ですね、周囲のダイヤモンドの裏側には穴が開けられて光が通るようになっています。クッションシェイプのこうしたオードマインカットを使いながらもオープンセッティングになっているということから、おそらく南アフリカでダイヤが発見される以前、67年より以前の1860年代前半に作られたリングだと思われます。それはまだ南アフリカから大量にダイヤモンドが入っていないため、オードロピアンカット、丸いガードルを持ったカットよりも古いオードマインカット、四角いガードルを持ったこうしたダイヤモンドが19世紀中期まで多く使われ、それでいて1860年代一部ではガス灯が普及するようになるので、こうしたオープンセッティングが出始めた時代ですね。それらを総合して考えると、おそらくこのリング1861年から65年ぐらいにかけて作られたものではないかと思われます。忘れな草、人々を思う、忘れないでねという意味合いですよね。純潔や純粋を表すともに、人々は人の思い出を忘れないでね、 Do not forget。 また台座のブラックエナメル、これもモーニングの特徴的なエナメルです。ですが中にシャンクの内側などに個人の命日や名前など入れられてないことから、おそらく女王に謁見する貴族などがこうしたモーニングジュエリーを身につけたものではないかと思います。メメントモリの一種でしょうね。シャンクの作りがジョージアのものに比べると、少し板状というか板に少し丸くなった作り、こういうシャンクの作りは、1860年ぐらいに多く見られる、60年代70年代に見られるものなので、おそらくこれもシャンクの作り方からもその時代だと推定されます。上をなぞっても引っかかりがなく綺麗にセットされています。ダイヤモンドはまだ一個一個が微妙に形が異なり均一統一されていない時代なのですが、そのダイヤモンドに一個一個の形に合わせて覆輪止めしていますね。薄く金の板を切り抜き、金と台座が隙間ないようにきれいにはめ込んでいく技術、手作りならではのものです。それはローズカットにも同じように施され、オードマインカットにも一個一個石の形に合わせてセッティングしていっています。若干この石が白く見えたので、あ、これだけカットが新しいのかと思う方もいませんが、ルーペで見てみてもこのカットはオードマインカット、そしてまた台座もきれいにこれに合わせてセットされています。またこの部分なんかも、ここだけ石が小さいかなと思うんですけど、オリジナルに金を
綺麗にはめ込んでいるので別に後の時代のものではないと思われます。全てが綺麗に当時作られたものだと思います。なかなかこうした丁寧に作られたリング、またこの古い時代のリングというものは数がないです。大きさもそれほどフェースが大きくなく使いやすいリングであって、普通の花形と違ってバスルナグサの茎や花で丁寧に作られているため優しさが感じられます。こういった感じでちょっと落ち着いた雰囲気、肌の上につけると黒い漆黒が対比的に浮かび上がり、またハイカラットゴールドの金の色合いが美しいです。詳しくは銀座アンティークアイのホームページに掲載しておりますので、ご覧になってみてください。